とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、タワー更新されましたね。初見攻略は先ほど俺はやりました。で、パーティーに入ってる人たちは、やってない人もいるかもしれませんね。まあ、とりあえず、今回、パーティープレイは、多分難しいと思います。行ってみましょうか。序盤のね、4回までがね、なんかすごかったんだよね。なので、多分、マルチだと、やばい気がする。このね、うまい戦い方はあれだもんね。うまいこと、敵を虚無にして、ダメージを稼いでいく感じが、ベストかなと思うんだけども、まあ、そう、うまくもいかないよね。やべ。大丈夫か。何そっちなんかある？あー、なるほどね。そっち結構いっぱい出るところだ。やっぶね。マジで。序盤から結構きつい。マジか。ちょっと待って。あ、待て待て待て。これ生き返らせないと無理だけど。いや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 。いや、まず持ってこれ無理だ。ちょっと待って、こいつが出るの1階から。いや、これちょっと、なるほどなるほどね。ある程度倒し終わったらそっち側に集まるわけね。分かった分かった分かった。鬼のように難しいな、ここで戻ってくるのはね。なるほど、あそこで最初からどんどん減らしていかないと無理なんだな。いやー、驚いたわ。マジで驚いたわ。まず面倒くさい、効率界、そしてこいつだね。 OK OK 倒しきった。あいつさえ倒せば大丈夫か。あぶねー、やべえやべえ、ちょっと待って、やばいやばいやばい、待ってよ、ちょっと待って、まず生き返らせないと。あぶねえ、バンバン出てこられたらもう終わりだからね。いやちょっと待って、よし、俺が生き返らせる。これ1回からやーば。よし、あー、よし、ちょっと待って、よし、いけたー。ちょっと待て、先が思いやられるな。1階からここやばいぞ。どうしよう。まあ、いいか。回復のトーテム1人持って行ってくれるならありがたいね。確か序盤からね、あ、そうか、ここか。遠距離系がこれやばそうだな。すげえ数。ちょっと待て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 、やばそこ。マジで、ちょっと待って待って、ビッグも出てくるぞ。あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。いや、勝つよ、勝つ、勝つ。勝つよ、勝つ、ほんとに。やばすぎる。ここの数はマジでやばいぞ。よーし。いけたー。とんでもねえな。どうしよう。いや、一人だけ影の断片持っていってもね、しょうがないし。いやー、これは、マルチプレイやべえ。エンチャント入れようにもなぁ。まあ、あー、いや、輝きの方が良かったか。輝きの方が良かった気がする。あ、ちょっと待って。
これシュルカーがやばいとこだ。あー虚無になったらまずやばいしね。ちょっと待って、シュルカーがあると動きが制限されるからまず倒そう。いやすげえな本当に。いやいや想像以上だわ今回のパワーのヤバさ。これ1月1日だったっけの更新の時も結構ヤバかったけども、そこと変わらないぐらいなるかもしれない。お前は面倒くささではここがもうダントツかもね。ものすげえ面倒くさいもんねここ。よしあと2体で終わりだ。はい3体クリアできた。ドラはね1人ぐらい持ってればいいんだよね。どう？あドラ持つ？ありがとうありがとう。じゃあ俺は防具を変えていきます。クールダウンを入れてからね行きましょう。あ違う箱はないねそこには。待て待てまずはそうナイス当たってる。まずはねこのシュルカーがね動きをものすげー制限されるんで、あでここあれか箱があるわ。よしよっしゃオーブね。大丈夫？どこどこ？待って。あ、やべ。やべ。よし、ナイス。ちょっと待って。あのね、こっち箱あるんだ。こっち箱があるから、ああ、ごめん。オッケー。取ったのかな？取ったんだろうね。よし、でもまあまあ終わりだ。え？ああ、いたのね。いやいらんかな。でもね、武器も変えときたいんだよね。サイス変えます、俺。うん、ちょっとサイス変えてから行こう。で流れ込む魂を1入れて鋭利でいいか。うん流れ込む魂入れとった方がいいかな。まあいいかいいかな。ああでもうん鋭利を2入れるともうワンパンでいけるようになってだいぶいいわ。とりあえずは楽になった。あ大丈夫か。そこやばそうね。危ねえぞ危ねえ。よかったよしおー危ねえ。はい5回クリアです。まあまあ序盤のね難しいところを抜けたのでまあもう大丈夫な感じじゃない。ちょっとここからはエンチャポイントもしっかり貯めないとね。やっぱり序盤がねやばかったね。あ大丈夫大丈夫大丈夫じゃないよね。ちょっと待ってむちゃくちゃ痛い。あぶねちょっと待ってこれはどこだどこだあそこが。ちょっと待ってうわ生き返らせないと増えてくるぞ。増えてくるよ。耐えろ耐えろ俺耐えろ。よし逃げた。大丈夫か。流れ込む魂はちょっと2入れようか。回復量がこれもとないかな。ちょっと2入れよう。ああっとああまあいいか。あ変えようか。うん、やっぱちょっとでも防御力高い方がいいんで変えます。で流れ込む魂を2入れてでクールダウンも2だ。まだアーティファクト持ってないからねそんなすぐ入れなくてもいいんだけども
まあいいじゃないですか。やばい気がする。ここやばい気がするぞ。大丈夫か。よし、ありがとう。ナイスナイスナイス。いや待って、オッケーオッケーオッケー、いいねいいね。え、倒しきれないですね。あ、どこいる。あ、おっしゃー、いけた。うーわ、数数マジで。ちょっと待って、まずこのエンチャンターをね、なんとかしてからだよね。よし、オッケーオッケー。敵の追加は阻止できた。うん、そこにいる。オッケー、7回クリアです。パーティーで行くからな。ならもうアップドラフトの方が無難かな。うん、地雷はまあダメージはないんだけども、ちょっとね、あのバンってこうノックバックするからやめとこうかな。やばっ、あぶねえ。ナイスすぎる。ちょっと待って、あそこやべえな。ちょっと待って、やばいぞ、ここはやばい。ちょっと待って、早めに倒しとかないとこれ絶対やばいぞ。ナイス、いいね。どこだ、ジオマンサーいた。ジオマンサーがいると動きが制限されてめんどくせえ。ここにもいるんか。 OK、 よし、いった。ああ、クリアです。8回クリア。そろそろボスだよね。まだか。剣に変えようかな。いや、いいか、いいね。うん、まだいい。こっちに、鋭利3にすればね、火力も上がるんで、まあ問題ないでしょう。やばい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 。ちょっと待って、ここすげえぞ、すっごいぞ。あぶねえ、うわ、これクリーパー地獄。やばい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 、これ完全にやばい、完全にやりに来てるよ。よし、いけ、よっしゃ。どこどこどこ、そこか。ちょっと待って、よし、ちょっと待って、エンチャンターがいる。下をなんとかしないと。どこ、あそこか、お前か、お前、ほら、よし、いけた。めんどくさいステージ。いや、こぐこぐでいきます。あー、まあまあまあ、ここで長弾入れて、次で長弾さらに入れれば問題ないでしょう。お、大丈夫、当たらないようにせんとね。オッケー、ナイス。俺も矢をちょっともらっていくよ。でも確かやばっ、やぶねえ。よし、オッケー、いいよいいよ、押して押して。ちょっと待って、そっちにジオマンサーいるっしょ。大丈夫、どこどこいるどこいる。よし、間に合い、やばいやつがいる。オッケー、上に行ってるね、大丈夫ね。よし、危ねえ。どこどこどこ、よし、行ったでしょう。いや、めんどくさいステージばっかだな。
俺回復のトーテム入れていくわ。うん、多分ゴーレム多めに持っていくと思うんで、俺は回復するようにしましょう。 OK。 まあいいか、エンチャポイントも欲しい感じだったけども、まあ仕方ない。コグを上げます。いきまーす。どう？いい？あと一人か。 OK、 行こう。はい、ボスでーす。先取っていいよ。なんか、めちゃくちゃになるからね。よし、OK。俺パン2つ食べちゃった。よし、あれ、よし、いけたいけたいけた。いや、もう海の中でも風起こるんだもんね、不思議。あ、俺ちょっと息継ぎに行こう。よし、雑魚処理は完璧。雑魚処理完璧だよ。でどうせ多分ね、あと2回はね無敵になるんだもんね。ナイスドラ。いやー、ちょっと待って、おーおいおいおい、結構やばいなここ。よし、結構やべえ場所だな。どっち出る？ガーディアン、あそこか。ナイスです、ナイスナイス。次で、いや無理だな。できれば次で倒しておきたいところだけども、ちょっとね、エルダーガーディアン出てきた。はい、倒した。息継ぎが、ガーディアン出てくる。全部倒した、倒したね。はい、おいで。最後、まあ倒すのにはね、まなんでそこにいるかな。倒すには倒せるんだけど、ほんと時間かかるよね。めちゃくちゃ時間かかるじゃん。パワーシェイカーでいきます。みんなパワーシェイカーか。いや違うな、防具取ったりするか。よし、お、そっちから行く。おお、いいよいいよ、そっちからで合わせるよ、合わせるよ。団体行動はね、重要だからね。待って、はい、面倒くさいやつ倒した。あー、いただきます。でもなんだかんだ言って、あのこの流れ込む魂っていいよね。うん、めちゃくちゃ便利。じゃあ終わり。なんか開けなかった13階。あ、で来た、斧。他はいいね。うん、間違いなく斧で、エンチャポイントもあるね。あー、クールダウンも3入れときましょう。やばい、出てきた。やばい。おー、大丈夫？罠にやられたか。イエーイ。いいよ、いいよ、いいよ。問題ないね。これが爆弾処理班になってきます。 OK、 多いな。ソープレーの時よりも断然敵が多い。はい、14回クリアです。
いらんかな。うん、雷の矢筒もは悪くはないんだけども、まあいいか。行こう。危ないよ危ないよ。あおお、なるほど、パワーシェイカーね、シェイカーさんでねやっちゃうわけね。オッケー、いいよ。うん、もう問題ない。あ、大丈夫大丈夫か。多分ね、ラグとかもあるんだよね、これって。あれ、いないよ。あ、いたいた。はい、倒した。入ってー、ありがとう。カリュード買います。HP が上がるからね、残然上がる。倍ぐらいの HP になるし、まあ耐久はついてないんだけども、いいでしょう。クールダウンだよね。いくぞ。あれ、ちょっと待って、ちょっと待って、俺ローリングできない。え、回避が俺できないんだけど。え、マジでやばいやばい。ちょっと待って、回避ができない。なんで。まあまあできなくてもいいけどさ、このこういうスイッチは俺押せないよ。ちょっと待って、何かとちょっと不便じゃないかい、それは。おお、そうなるとちょっと不便だよ。よし、ナイス、ありがとう。あ、やっぱ回避できないわ。まあいいか。あ、で、ここでアップドラフトを俺更新していきます。で、次が、あ、次は多分問題ないわ。うん。次は多分問題なさそう。よっしゃ。どう？回復のゾーンも作ったからね。ってね、正体はちょっとお待ちを。あ、そこごめん、爆発する。大丈夫か。オッケーオッケー、いいね。じゃあ俺が行きまーす。行っちゃって、ふう、長い長い、ほんといらないかな。いらないです。プレートアーマー持っていてフルメタルにするっていう手もあるよね。でもいいか。いくぞ。おおおおおお、結構敵が多いんだね。よし、オッケー、いいねいいね。よし、じゃあ俺、あ、いい、2人で行く、2人で、一応安全のために2人で行くか。大丈夫か。もう 上で待機してていいよ。俺が行ってくるからミスらないようにするね。よし、オッケー、いけた。行きまーす。上の敵ももうある程度減らしてるんで。おお、なんか炎の道ついてる。イエイ、クリアでーす。いや、いらない、なしでいきます。ちょっと耐久力が怖いところだけども、まあいいかな。うん、ちょっと勇者っていうのもね悩むけども、4人だしいいでしょう。ピグリン107、これだけピグリンあれば十分じゃないですか。 OK、
これ間違えて入っちゃう人いるからね。そしたらもうエンジャーできないまんまだもんね。なかなか辛いよね。 OK。 何だったっけ。エンダーセントだね。エンダーセントと誰だったっけ。まあまあとにかくそんなに難しいやつじゃなかったはず。よし OK。 危ねえ危ねえ危ねえ、なるぞあれ。ちょっと待ってよし、おお大丈夫か。さすがに狩人じゃ火力が足りなかったか、あの耐久力が。よし20回クリアでーす。はい、もうちょっと。いらない。うん、いや俺バトルローブ変えるわ。うん、バトルローブしよう。 HP はだいぶ上がるで、エンチャントは別に入れるやつないね。入れなくていいか。はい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 、なるほど。ここあたりが結構出やすい気がするんだよね。でもね、爆弾処理は俺がやります。いけ。でも俺がやられたらもうそこで爆発するからね、ここはちょっと注意しとかないといけない。危ないよ危ないよ、やっちゃった。やっぱり爆弾は確実にあれだね、捨てた方がいいな。ごめん本当にすいません。よし OK、 待っとけばいい。待とうか。あ、大丈夫。多分ね、これホスト以外はね結構重いのよね。だからパーティー入った人は注意が必要だね。ありがとう。耐久力はこっち。でもいいや、今変えたばっかりだし使っていこう。これに入れていい？あと入れなくていいかな。行きましょう。ゾーンつけて、回復ゾーンを、回復ゾーンを作っておきます。ちょっとでもね安心感があるように徐々に回復するようにしとくよ。おお、いい感じ。まだ？まだなの？ちょっと待て、本気で敵が多い。よし、なし、22回クリア。変えようかな。耐久力がやっぱあまりにもないね。クールダウンないけども、いやーいいや、うん、やっぱいいや、うん、変えよう。クールダウンないけどもこっちでいこう。うん、ちょっとそこは不安なところもあるけども、タンブルビーでやっちゃいましょう。うわすっげえな、すごいなここ本当によく訳がわからん。よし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 、ああいうタイプゾーンがあると結構安心だよね。いいよね。ちょっと待って、おお、なんかいつの間にか終わったぞバッと出てきてバッと終わった。では、次24回か。もう少しですね、もう少し。いやー長い、
槍に変えようかな。いや、いいか。うん、ポイント貯めよう。ポイント貯めて次に出てくる武器に備えよう。うん、何が出てくるかちょっといまいち忘れちゃったんだけどね。ここはもしやピッチがむちゃくちゃ出てくるとこだったんじゃないかい。これやべえな。やば、ここちょっと待て。オッケー、よし、これちょっとこう開けよくわ。オッケー、違う、こうしてこうしてこうして、あ、分かった分かった、違う任せて任せて、こうしてこうして、あ、うわ、こうして最後 OK。 いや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 、めんどくせえステージだわ。終わり。ありがとう。ガーディアンの目か。メイス変えよう。火力を上げます。何、スペルバウンド、珍しいのに行くね。あ、違うか、お、メイスにしちゃう。いいよ、みんな鈍器持ってる。怖い怖い。まあ誇りだよね、間違いなくさ。うん、でこれと吸血とこれでいく。 OK。 これもしや、これ一番最初から持ってる時代かな。物持ちがいいね。いくぞ。あ、いや、落ちそうな場所を。おいおいおい、すごいな。いや、待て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 、すげえな、ここすげえな。どこどこ、あ、そっち、ちょっと待って、1回出せていくね。はいはい、多分ね、落ちて戻ったら2回ダメージ受けたってやつじゃない。あるんだよね、2回ダメージ受けちゃうってやつ。マジ勘弁してほしい。ちょいちょいちょい、よっしゃよっしゃ、いいぞ。危ねえ。でも終わりじゃない、もう。 OK、 よし。なになに、なんかあるっけ。あ、支給箱か。はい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 、ありがたい。よし、 OK。まあもう300本あればもう十分でしょう。うん、クリアまでこと足りる。あー、でここでサイスか。いや、俺このまま行きますわ。うん、サイスハンマーあるけども、まあまあこのまま俺はドンキで進んでいきます。結構悩ませるね、今回の装備は。うん、ほんと悩ませてくれるわ。待てよ待てよ待て待て、おい、ちょっと待てって、やべえ、ちょっとすごいな、ここここすんごいぞ。どこどこどこ、やべやべやべ、ちょっと無理。ちょっと無理。
ちょっとね、敵が多かったな、そっち側は。この中央ゾーンにまずはいた方が良さそうね。まずは中央ゾーンにいて、で、倒してから、サイドの方に入っていく感じがいいかな、ここはね。OK。OK。ラビジャーがね、どうもめんどくせえんだな、ここ。危ない。よし。どうだ？大丈夫。間に合ったー。よし。基本、遠くからやっとった方が、まあ、安全かな。おいってもう。マジで？どこ？そっち？ちょっと待ってよ。間に合うか。よし、行け。ああ、危ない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 。思い切り罠だった。じゃあ終わりか。はい、27回クリアでーす。流れ込む魂美味しいんだけどね。いいか。鶴橋もいいよね。鶴橋で俺行く。うん、もう火力特化で行こうか。あ、吸血も入ってるよね。で、これで回復までいけるんじゃない？待て！ちょっと俺が生き返らせるから。おい、やっべえな。これあれだね、もうパワーシェイカーのパワーが全然足りなくなってる。パワーシェイカー欲しい。ああ、大丈夫。やばいぞ。でもゴーレムナイスだね。ゴーレムはナイス。やっべ、すんごい、ここ、ここすっげえ。あぶね。よし、ちょっと回復ゾーン置いとくね。よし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 、いいよいいよいいよ。ナイス。うわ、下も多いな。よし、いいぞいいぞいいぞ。いけ。よし、終わったろ。28回クリア。あと29回ですね。お、回復のトーテムを俺新しくしよう。やっぱパーティープレイにはこういうやつがあるとね、嬉しい。何する？回復のトーテム多めか今回は。ちょっとエンチャなんか入れたいか。うん、輝き入れて、もういつの間にか回復できたなーっていう感じにしときましょうか。いいねいいねいいね。なるほどね、まずそっち側からついていくよ。ちょっと待って、めっちゃ減る。あー、敵と重なってるからもう本当に助けにくかった。どこ？そっち？ちょっと待って。やばい、これ敵が出てきそう。待て。よし、 OK。 そこか。いけるかこれ。いける。あ、間に合った。 OK。 やばいやばいやばい。じゃあ俺はもう向こうに行く三段をつけとくね。よし、オッケー、行けましたね。いや、どうなることかと思った。やっぱね、分かれるんだったらね、22で分かれないと危ないよね。
よし。コグでいいかな、そのまんま。ね。これでいきます。うん。OK、行きましょう。エンちゃん入れるやつがねえな。冒険者入れたところでな。まあいいか。行きましょう。行くぞ。これ、ね、地雷でワンパンできたらね、楽なんですけどね。もうその時代は終わったんだよな。OK。行くぞ。あぶねえ。よし。でももう問題ないね。ドラ持ってる人もいるし、問題なく勝てるでしょう。意外と硬えな。ちょっと待って、レッドストーンキューブが意外と硬い。よし、大丈夫。よっしゃ、終わりー。はい、まあ、何度かやられましたけどもクリアですね。さあ報酬何が来るかな。古代クールダウンはいらないかな。まあ、古代自体いらないか。力の弓も重力はいらない。ツタの鞭欲しいぞ。ゾンビ特攻か、微妙。うん、まあツタの鞭でいいや。はい、ということで今日はタワー4人マルチ、初めてクリアしました。なかなかね難しいところあるけども、うん、まあまあいけますね。1階が一番やばかったです。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。